はい、今回はクロールの綺麗なフォームを作るためのストレッチをご紹介していきたいと思います。綺麗なフォームを作る、メリットは3つあります。まずは疲れない、2つ目怪我をしにくくなる、3つ目は速く泳げるようになります。そのための、ポイント、ね、はい、軸をしっかりと安定させながら肩甲骨を動かすということがポイントになります。それを今回はですね、椅子を使ってよりプールで泳いでるような体勢を作ってやっていきたいと思います。ちょっとこう硬い椅子なんかはですね、こうマットを敷いていただいて、やっていただきたいんですが、しっかりとこの骨盤部分をね、椅子に乗せてください。足は浮かせていきます。足を浮かせていきます。はい、でどういう動きをするかと言いますと、手を肩に置きますね。肩に置いたら肘で大きく円を回していきます。円を作るように回していきます。こういう動きですね。はい、力を抜いてしまうとこういうふうにダラーンとなってしまいますので、しっかり背中の筋肉も使って、床と平行のラインを作るようにしてください。その中で大きく動かしていきます。はい、肩甲骨を動かすと体がですね、ゆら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 、全身がつられて動きやすくなってしまいます。そういう方が非常に多いです。そうすると、抵抗が増えて効率の悪い動きになってしまうので、こういったトレーニングで、肩甲骨を動かしながらもしっかりとあなたの筋肉でその軸を安定させる、そういった意識がすごく重要になってきます。もう一度いきますよ。できるだけ体がグラグラしないように安定させながら、まっすぐのラインを安定させながら肩甲骨を動かしていきましょう。慣れてきたら実際のクロールと同じようなタイミングも合わせながらぜひやっていただければと思います。はい、今回は以上です。